宮崎公立大学には今年度207人が入学しました。式では今月1日付で就任した辻俊則学長が、勉学だけでなく大学の課題活動やイベントに積極的に参加してくださいと激励。続いて新入生を代表して宮脇舞さんが誓いの言葉を述べました。今日から始まる大学生活の中で、国際的な視野と高い見識を培い、豊かで柔らかな知性によって社会に貢献する大人へと成長できるよう日々努力いたします。新入生たちは今月10日から講義に臨むことになっています。